実は僕犬なんですけど、うちのオーナーというか、親友というか、ペット栄養管理士というか、動物看護師であるお姉さんに、最近単語にしか出た推しがいるんですよね。原因がテレビで推しがくしゃみをした時に、そのくしゃみを手じゃなく肘で押さえたことに聞いたから、しくて、細かすぎてもらいましたね。僕らもくしゃみはするんですけど、僕らがくしゃみをするってくだりじゃないんですよね。実は歯周病でもくしゃみするんですよ。僕らがくしゃみをした時は、種だろうな、なんて浅はかな考えるじゃなくて、多くの可能性を考えてほしいですね。はい。まあ、僕がくしゃみをしても、僕のファンは可愛くてもらえるか、心配してもらえるだけなんで、これを使用している全員推しは僕に変えた方がいいと思います。